お前がそのうち手にする不動産、俺もらおうと思ってたのに、もらえなくなったじゃん。最悪。やっぱりあなた、お金目当てだったのね。そうだよ。俺ら最近全然喋ってないし、夫婦って感じじゃなかったじゃん。それはあなたが全く話しかけてこないからでしょ。話す気にもなんねえよ。まあいいわ。俺、あいつと一緒に暮らすから。元気でな。その言葉を聞いた瞬間、私は手に持っていたマグカップを思いっきり床に叩きつけた。私の名前は浅田智子。現在、母親の元で働いている。母親は不動産会社を経営していて、複数のマンションなどの管理を行い、家賃収入を得ている。いつか母親の会社を任せてもらえるように、今は不動産について日々勉強している。お母さん、今日は近所のマンションの下見行ってきたよ。結構綺麗だし、いいと思う。ありがとう。あんたもだんだん見る目がついてきたね。そうかな。この仕事は昔から興味があったわけではなく、母が仕事をしているのを見ていたため、なんとなく知識があった。私が二十歳を過ぎてから、何の職業に就こうかなと、ぼんやりと考えていたとき、母に、あんた、一回私の会社に見学しに来ない？そう言われて、母の仕事場に一週間ほどついて行ったことがある。それを機に、私は不動産についてもっと学びたいと思い、母が経営する会社に勤めるようになった。今では次期経営者として忙しい日々を送っている。あんたが不動産の経営者になろうと思ってるなんて、高校生の頃じゃ思いもしなかったね。そうだね。あの頃はコンビニのアルバイトしてたから、この仕事になんか全く興味なかったけど、今になって思う。本当に不動産業界は面白い。そんなことを話しながら、母親と仕事終わりに、いつもコーヒーを一杯飲む。母はブラックコーヒーが好きだ。私はブラックだと苦いから牛乳と割って砂糖を多めに入れる。智子は本当に昔から甘いものが好きね。きっとお父さんの血を引いたんだわ。お父さん甘いものが好きだったんだ。私は母親に女で一つで育ててもらった。父は私が幼い頃に他界したから、父との記憶がほとんどない。それでも、何一つ不自由ない環境で育ってこれたのは、母が不動産を経営してるからだった。母には本当に感謝している。仕事も終わったし、そろそろ今日は帰ろうか。大輝さんも帰ってくるでしょ？そうね。夕飯の支度しなくちゃ。じゃあ、今日は帰るね。私には夫の大輝がいる。5年前のクリスマスに夫からプロポーズをされて結婚した。その日夫は私が大好きなハンバーグがあるレストランを予約してくれていて一緒に食事をしていた。ハンバーグ美味しかったね。お腹いっぱいだよ。俺もお腹いっぱい。また来ような。そんなことを話していると突然お店が真っ暗になり、何事かと思ったら音楽が流れてきた。そして夫が突然立ち上がり、スポットライトに照らされていた。音楽が鳴り止んだ瞬間、顔を真っ赤にして照れている夫から、智子と添い遂げたい、絶対に浮気しないと言われ、今まで生きていた中で一番嬉しかったのを覚えている。私もこの人となら幸せになれると思ったので、頬を赤くしながら、はい、と返事をした。結婚生活は、こんな幸せな日々が続くだろうなと思っていた私の考えは甘かった。ただいま。お帰り。今日のご飯何？今日はカレーライスだよ。早く用意するから、ちょっと待ってね。カレーか。気分じゃないな。洗濯物やっててくれない？今日ちょっと遅いから。こっちは仕事で疲れてるんだよ。勘弁してくれよ。そう言って文句を言ってくることもしばしば。
私は昔から気弱な性格で言い返せなかったので、そうだよね、ごめんね、と言って、仕事の帰りが遅い時も私が家事全般をやっていた。ちょっとくらい手伝ってくれてもいいじゃない。そう思いながらも、私はあの日のプロポーズや、それまで付き合っていた当時は優しかったので、何も言い返さず、ぐっと心の中に溜め込んでいた。私たちは夫婦であるにもかかわらず、結婚してからはあまり会話をしてこなかった。というか、夫の方からあまり話しかけてくれなかった。最低限の会話をし、私が家事を全部する。そして夫は、その私の家事に不満があると、今日の飯は美味しくないやら、ワイシャツにシワができてると、嫌味のように言ってくる。私は正直、この生活に嫌気がさしていた。付き合った当時のように戻りたいな。仕事でも切羽詰まっている私は、そんなことを思って、一人で涙を流した日もあった。そんなある日、夫から衝撃のことを聞かされた。いつものように、私が用意した夕飯を一緒に食べているとき、突然夫が、智子の母親って家賃収入いくらなの？と聞いてきた。なんでそんなこと聞くんだろう。最近話しかけても来ないのに、こんなことを聞いてくるなんて。と、私は少し嫌な予感がした。本当は、私の母は月に50万円ほど収入を得ているが、母親が持っているマンションは、築年数が古い物件ばかりだから、一つずつ建て替えているのよ。だから、今は家賃収入少ないよ。と、嘘をついた。すると夫は、クソッと言いながら食事を続けていた。私が嘘をついたのには、二つ理由がある。一つ目は、結婚してからすぐに夫は、私の収入を聞いてきた。私は結婚当時、まだ不動産の知識について未熟だったので、パートとして母の会社に勤めていて、月20万ほど母親から給料をもらっていた。なので私が、20万くらいよ、と言うと、俺たちの財産は夫婦だから共有すべきじゃん？だから、智子のものは俺のものでもあるから大切に使えよ、と言ってきた。私はまだ結婚して間もなかったので、節約するような素敵な人なのかなと思っていた。しかし、今考えると自分勝手な言い分だ。恋は盲目という言葉は本当だったみたい。昔の自分に言ってやりたい。騙されるなと。そして嘘をついたもう一つの理由が、夫は私の母と親睦を深めようとしなかったことだ。私の母は夫のことを可愛がっていて、私と二人で食事をする際にいつも、大輝さんはいいの？と言って夫を誘っている。なのに仕事が早く終わって家にいるにもかかわらず、俺は家でご飯食べるよ。と母親の誘いに一度も来なかった。せっかくお母さんも誘ってくれてるんだし、ちょっとだけでも顔出しにおいでよ。仕事でちょっと疲れてるんだ。わかったわ。少しぐらい来てくれてもいいのに。私はそう思ったが、義両親と仲良くするのは少し気まずいのかなとも考え、私からも強引には誘わなかった。そんな夫が母の家賃収入を聞いてくるなんて、絶対何かがおかしい。もしかしてお金に困ってるとかなのか。私は絶対何かあると思って夫を少し警戒していた。そんなある日、私は母親が経営するマンションの一つを見学しに行っていた。そこは母親が経営しているマンションの中でも結構高級なマンションで、最上階になると都会を一望できる。私が管理人さんに話を聞こうとした時、エレベーターからなんと夫と30代くらいの女性が出てきたのだ。私は仕事関係かなと思いつつも、手をつないでいる二人に気づいた。まさか浮気？そして私はとっさに姿を隠し仕事を続けたが、その日は全く頭に入ってこない。仕事がはかどらず、母親に行って早退をさせてもらった。大丈夫？
あなたは顔色悪いけど。うん、ちょっと頭が痛くて。ごめんね、お母さん。大丈夫だよ。ゆっくり家で休んでおいで。大輝さんに看病してもらいなさい。私は家までの帰り道、ぼーっといろんなことを思い出しながら歩いていた。ちょっと公園で休もう。そう思い、公園のベンチに座り、夫とのことを考えていた。どう話を切り出そうか、本当に浮気なのか。そんなことを考えては涙が出てきた。夫婦仲は悪化していたけれど、やはり浮気を目の前にするとショックだった。私の何がいけなかったんだろう。毎日食事を用意し、旦那を優先的に考えていた。あの時のプロポーズの言葉は何だったんだろう。ポツポツポツ。空を見上げると、私の涙と同じように空も泣いていた。雨も降ってきたし、そろそろ帰ろう。帰って旦那に問い詰めてみよう。私は傘を持っていなかったけど、走る気力もなく歩いて家に帰った。帰宅すると夫が家にいた。今日のご飯何？そんなことより話したいことがあるの。今日何してたの？今日は仕事だったけど、何？私見たよ。あなたと女性が二人でマンションにいたところ。え？あの女の人は誰？すると旦那は突然のことに驚き、目を見開いていた。しかし、もう見られていたらしょうがないと思ったのか、すべて私に話した。最近ラウンジに通っててさ、そこで一人の女性と知り合ったんだ。ただの遊びっていうか、本気なのはトモコだけだよ。信じられないよ、そんなこと。お金はどうしてるのよ。お金は、っていうか、トモコの母親の家賃収入、ちょっともらうことできない？は？私はその時に確信した。夫は母親の家賃収入を当てにしていたのだ。やっぱり、私のあの時の憶測は間違っていなかった。いい加減なこと言わないで。もうあなたとは離婚するから。離婚って、本当にすまなかった。もう浮気なんか絶対しないから。信じられるわけないじゃない。もう私、あなたのこと好きじゃないから、離婚して。本当にごめんって。あなたプロポーズの時、言った言葉覚えてる？私は嬉しかったからずっと覚えてたよ。浮気しないって言ってくれたじゃない。それは。それからもう夫は私に謝罪ばっかしていたけど、私は悲しみを通り越して呆れていたから、許す気はなかった。夫も私の気持ちを理解したのか、最終的には何も言い返すことができずに、私の言われるがままに離婚を承認した。そして離婚を認めた瞬間、夫の態度が一変した。お前がそのうち手にする不動産、俺もらおうと思ってたのに、手に入れることができなくなったじゃん。最悪。やっぱりあなた、お金目当てだったのね。そうだよ。俺ら最近全然喋ってないし、夫婦って感じじゃなかったじゃん。それはあなたが全く話しかけてこないからでしょ？話す気にもなんねえよ。まあいいわ。俺、あいつと一緒に暮らすから。元気でな。その言葉を聞いた瞬間、私は手に持っていたマグカップを思いっきり床に叩きつけた。ガチャン！何すんだよ。本当に最低ね。あなたと結婚したのが間違いだったわ。そうだな。せいぜい頑張れよ。今まで見せたことがなかった私の怒った態度に、夫もびっくりしたのか、慌てて家を出て行った。私は、仕事からの帰り道の公園にいた時の悲しさは何だったのかというぐらい、悲しみではなく、呆れて怒りに変わっていた。このままじゃ絶対終わらせないから。私は夫に復讐すべく、計画を練り始めた。まず、浮気相手の女性に、夫の嘘を知らせようと、夫が通っていたラウンジに足を運んだ。
すいません、ちょっと用があって来たんですけど。扉を開けて入った瞬間、大輝と手をつないでいた女性を発見した。すいません、そこの女性にちょっと話があるんですけど。そう言った瞬間、浮気相手の女性は私が大輝の妻だと分かったのか、笑顔が消え、鬼のような形相で私を睨んできた。何ですか？浅田大輝のことで話があって。私がそう言った瞬間、浮気相手の女性は花瓶を手に取り、私の頭にぶっかけてきた。キャー、何すんの？このストーカーが。ストーカー？何言ってるの？一回話しましょう。落ち着くなんて無理よ、ふざけないで。私はストーカーじゃない、騙されてたの。離婚した。離婚？そうよ、もう大輝とは終わったの。とりあえず一回話をしましょう。一旦女性を落ち着かせ、私が大輝と離婚したこと、そして大輝が不動産経営について嘘をついていたことを話した。すると女性は、本当にすいません、私嘘つかれてて、のうのうとその嘘に騙されていました。本当にごめんなさい、とさっきまでの態度は嘘かのように私に何度も謝ってきた。大丈夫です。というか、ストーカーってどういうことですか？私、大輝さんからトモコっていう女にストーカーされていると言われていて、そのストーカーは自分のこと妻と名乗っているとか。あの男、どこまでもクズな人だわ。私ストーカーなんてしてないし、本当の妻だから。もう離婚したけどね。ありえません。大輝さんお店は出禁にして、連絡先はブロックします。マリコはそう言うと、その場で連絡先をブロックした。そしてお店の店長には、あの大輝さん、ちょっと危ない人だから出禁にしておいてください、と伝えていた。それからも私はマリコさんに大輝のことについて詳しく聞いた。すると大輝は既婚者であったことを隠して、私が受け継ぐマンションなどの管理を自分がやっていると言っていたそうだ。そしてそのうちこのマンションの好きな部屋をプレゼントしてあげるよと、マリコさんに嘘をついていた。あの話が嘘だったなんて、本当に今思うと寒気がする。どうやったらそんな嘘がつけるのか。そうよね。私も何年もあの男に騙されてきたから、あなたは気づけてよかったです。本当にありがとうございます。でも、大輝さん危ない人だから、店に押しかけてきたらどうしよう。本当だ。怖いですよね。智子さんも、住所とか会社知られてるなら危なくないですか？今考えたらちょっと怖いです。念のため連絡先交換しておきませんか？そうしましょう。また今度ゆっくりご飯でも。最終的にマリコさんも大輝に対して呆れて軽蔑をしていた。私はもっと修羅場になるかと思ったけれど、マリコさんが理解がある人でよかったなと思った。私は離婚やらなんやらで少し忙しい日々が続いていたので、仕事に行くのは一週間ぶりだった。久しぶり、お母さん。大丈夫だった？心配してたのよ。うん、もう大丈夫、すっきりしたよ。その日の仕事は何もかも全て終わったということもあり、着々とはかどった。そして家に帰ろうと会社を出たら、大輝が私の会社の前で待ち伏せをしていた。よう、久しぶりだな。何？お前、全部マリコに言っただろ。言ったよ。本当のこと言って何が悪いの？私はあまりにもブチギレている大輝に、少しビビりながらも言い返した。すると、お前のせいでマリコと連絡つかないんだよ、と言いながら、私に殴りかかろうとした。キャッ！やめて！間一髪で会社の警備員が大輝を止めてくれて、私は無傷だった。何をしてるんですか？警察！警察呼びます！そのまま大輝は警察に連行された。
私は怖くて手が震えていた。その後、警察がもう大輝は私に関わらないという契約書を書かせたと連絡があった。事件後、私は母親に呼ばれ、会議室へ向かった。どうしたの？智子、ちょっと話があるの。座ってちょうだい。うん。私は椅子に腰をかけた。話って？そろそろ智子も不動産について知識がついてきたし、不動産経営を任せようかなと思って。本当？いいの？たくさん辛いことあると思うけど、頑張ってね。うん、全力で頑張る。私は無事に母から不動産経営を受け継いだ。大輝とのことで人生どん底だと思っていたけど、私の人生はこれからだ。これからもっと会社を大きくして、たくさん助けてもらった母に恩返しをしていこうと思う。また、大輝のことがあって以来、マリコとは気が合い、親友になった。もしもしマリコ？私、不動産の社長になったよ。本当？おめでとう。今度お祝いにご飯でもおごるよ。マリコと仲良くなれたのは、大輝からの最後のプレゼントなのかな、と思う。